はい、アジアンカンフーフットボールです。今週は日本サッカー界の愛すべきご意見番、セルジオエチゴの特集です。この方、ただの口の悪いおじさんではありません。そう言えるだけの実績と確かな技術を携えており、門下生である小野伸二はこう言ってその偉大さを代弁しています。とにかくマジでめちゃくちゃうまかった。あの批評や辛口は周りからいろいろと言われたりもしますが、僕からすれば全然言ってくださいって感じです。半端ないスキルですから。マジシャン小野伸二にここまで言わしめたセルジオエチゴはどれほどのものだったのか、それでは行ってみましょう。チェックアウト。1945年7月28日、日本から移民した両親のもと、セルジオエチゴはブラジルのサンパウロで生を授かります。人呼んでサッカーの伝道師。なお、1945年生まれですと、かの皇帝ベッケンバウアーと同学年ということになります。いわゆる日系二世にあたるサッカープレイヤーの先駆者であり、日本サッカー界の発展に大きく寄与したネルソン吉村やジョージ与那城らの先輩格にあたります。1962年、セルジオは思いがけぬ出会いに恵まれます。それはサントスのホームスタジアム近くの空き地で友人とボールを蹴っていた時のことで、ふと通りがかった一人の小柄な男にセルジオは声をかけられます。おい佐藤、うまいじゃないか。佐藤じゃねえよ、セルジオだよと内心ムカッときたかは定かではありませんが、振り返って怒る気が失せたのは相手がカノペレだったからです。ちょうど油が乗っていた時期ですから、ペレの語弧は凄まじいものがあったように思われます。ちなみにこの佐藤とはバウールに住むペレの知り合いの日系人の名前なんだそうです。で、このペレの賛辞が自信になったのか、運命の扉を開くべく、セルジオは名門コリンチャンスのユースチームのテストを受ける運びとなります。セルジオエチゴ17歳の時で、当初はミッドフィルダーを希望していましたが、同じポジションを狙うライバルが多かったため、ウイングのポジションでいざテストに挑みます。まさにとっさの判断、セルジオエチゴは言っています。ラッキーだった。ミッドフィルダーは1人5分しかプレーできなかったけど、ウイングは4人しかいなくて、僕は20分間もピッチに立てた。それで自分の力を十分にアピールできて合格できた。またこの頃、セルジオエチゴはカノ・リベリーノと親交を深めています。後にブラジル代表の10番を背負うことになる希代のテクニシャンは、当時の状況についてこう言っています。私たちはユースチームで出会い、1964年に同じカテゴリーでチャンピオンになった。そして一緒にプロに上がったんだ。このリベリーノ、世界サッカー史に燦然と輝く名手であり、カノ・マラドーナが憧れた人物としても有名です。マラドーナは言っています。彼は私がサッカー選手としてなりたかった全てだ。また日本のキングカズも大ファンとして知られ、代名詞とも言うべきマタギフェイントはリベリーノの影響が色濃く伺えます。加えてリベリーノはフリーキックの達人としての顔も持ち、1974年のワールドカップで放ったジャイルジーニョがしゃがんだほんのわずかな隙間を通したシュートは後世に語り継がれるものでした。そして何よりリベリーノといえばエラシコ。そのキレと巧みさは今見返してもハッとするものがありますが、発明者は別にいました。リベリーノもはっきりと断言していますが、編み出したのはセルジオエチゴです。これほんとすごいことじゃないでしょうか。おそらくサッカーに携わる世界中の少年たちが一度はトライするであろうエラシコ、個人的にはとてつもない偉業だと思うのですが、どうでしょう。そしてこのエポックな発明に敬意を称するかのごとく、とあるジャーナリストはこう賛辞を寄せています。セルジオエチゴがいなかったらロナウジーニョの伝説は全く同じ味わいにはならなかっただろう。なおエラシコのアイデアはセルジオを曰くペレとガリンシャに由来しているそうです。ガリンシャは右ウィングをやっていたから、アウトサイドで瞬発力を使って外にしかフェイントをかけない。反対にペレは外に出るふりをして内側に返して中に入る。それで僕は遊びながら組み合わせたらこうなるなってやっていたらエラシコが出来上がったんだ。この未知なエラシコの反響は大きく、コリンチャンスの紅白戦で披露した際にはリベリーノを含む味方選手が皆驚いて、なんだなんだと寄ってたかってきたと言われています。目撃者
者のリベリーノは後の討論番組でこう言及しています。作ったのは俺じゃなく一緒にプレイしていた友達で、セルジオ・エチゴという日系人が作ったんだ。その話を隣で聞いていた怪物ロナウドは目を丸くして驚きます。ブラジルのサッカー選手が日系人にフェイントを習うなんてありえない。この一連のやり取りによりセルジオは発明者としての尊厳を取り戻します。セルジオ・エチゴは言っています。フェイントでロイヤリティをもらえたら僕は今頃金持ちになっていたよ。1965年、セルジオはオリンピックのブラジル代表候補にも内定し、コリンチャンスでも一定の評価を獲得。主力チームでの出場はわずか11試合にとどまりましたが、サッカー大国ブラジルの地でセルジオ・エチゴは小さくない足跡を残します。セルジオ・エチゴ、この時20歳。ただ屈指の人気チームであるゆえ、コリンチャンスのサポーター及びメディアの視線にセルジオは苦しめられます。まあ愛するゆえにといえば聞こえはいいのですが、わずか1本のセンタリングのミスで声援が一瞬にして罵声に変わる狂気に満ちた状況はセルジオをふと我に返させます。このまま続けていて俺に未来はあるのかと、そんな迷えるセルジオにとあるチームスタッフが言葉を授けます。サッカー選手は娼婦と同じだ。年を取ったら誰も見向きしてくれなくなる。この気の利いた助言が響いたのか、コリンチャンスから契約を解除されたのを機に、ブラジルの2部のクラブへの移籍を経て、セルジオは新たな道に進むことを選択します。セルジオ・エチゴは言っています。いつか実社会で揉まれるのなら、できるだけ早い方がいいだろうと思った。それに海を渡って苦労を重ねた両親の姿が脳裏にあったんだ。引退後、兄の紹介でブラジルの鉄鋼会社に就職したセルジオ・エチゴ。慣れない仕事ではあるも、元コリンチャンスの肩書きは大きく、商談相手にサッカーの話をすれば物は売れ、それなりの安定した収入を得ることにセルジオ・エチゴは恵まれます。そんな中、転機が訪れたのは1972年のことで、日本の社会人リーグに属する東和不動産からセルジオは声をかけられます。契約内容はプロ選手としてではなく、あくまでもアマチュアサッカー選手でというもので、サラリーマン生活が板についてきた時期だけに、このオファーはセルジオを大いに悩ませますが、職場の上司の一言が日本行きを決断させます。悩むなんてお前はバカか、仕事を覚えられてサッカーができる上に金までもらえる、もしお前が断るなら代わりに俺の息子を行かせるぞ、いや俺が行くと、セルジオは一大決心し、海を渡りルーツのある日本に足を踏み入れます。それは1972年10月のことで、迎えたデビュー戦は衝撃的なものでした。本場仕込みのトリッキーなスキルは相手ディフェンダーの目を点にさせ、鎌本邦茂ら日本代表の実力者たちも驚かせます。ただ生活習慣並びに日本の風習にはほとほとセルジオも困らされます。練習施設並びに試合会場の不備は言うまでもなく、日本のサッカー文化のなさはいかんともしがたいものがありました。そう、時にノールクパスを出した際には敵を欺くはずが、味方まで欺いてトラップミスを引き起こし、しっかり相手を見てボールを出せと監督に言われる始末でした。なんたる誤解。そこで日本語がぐんと上達したセルジオ・エチゴはシーズン2年目に胸に溜めた思いを監督に吐き出します。何かが違うと。しかし悲しいかな、監督の言葉は耳を疑うものでした。セルジオ、俺の立場がないから黙っててくれないか。この一件以来、二人の間には溝が深まり、天皇杯のベスト4がかかった試合でセルジオは先発から外されます。無論監督に嫌われたためでした。またこの頃、セルジオを困惑させたのがブラジルにはない日本独特の補欠文化でした。高校サッカーの強豪校に50人近い部員がいるなんてありえないとはセルジオの弁で、プレー機会が均等に分け与えられるブラジルでは補欠は存在しないと。そしてセルジオが一番問題視したのは、ベンチにも入れずスタンドでメガホンを握っているけなげな連中でした。何を隠そう、私もスタンド組でしたので、以下のセルジオの言葉はとりわけ耳が痛いです。
補欠で我慢している子に仲間を思いやる心があって偉いねなんていう大人もいるが、補欠の子だって本当は試合に出たいはずだ。もしその子が自分は補欠でも良いと思ってしまうようになったら、その子の競争心はなくなってしまうことにつながる。だから登録制度を変えるなどして補欠をなくしてほしいというのが僕の願いだ。1978年、東和不動産を退団後、セルジオはコカ・コーラの支援のもと、北は北海道から南は沖縄まで巡って回る少年サッカーの指導に尽力します。伝説の爽やかサッカー教室です。参加者の中には、後の日本代表となる三浦知良に中田英寿ほか、小野伸二らも含まれ、延べ60万人が足を運んだと言われています。当時、サッカーの情報がまるでない時代でしたから、生きた見本となるセルジオ・エチゴの活動はとにもかくにも貴重でした。セルジオ・エチゴは言っています。ただね、僕が30年かかった仕事をキャプテン翼はたった2年でやっちゃったんだよ。1993年、世に J リーグが誕生し、セルジオ・エチゴの日常も激変します。サッカー番組の解説業務は多忙を極め、セルジオの取り巻く環境は大きく変化します。また、日本サッカー協会の協会員にもこの頃名を連ね、ファルカンの代表監督就任にセルジオは一役買っています。ローマの皇帝ファルカンは言っています。セルジオ・エチゴは JFA に私のことを推してくれた人物でもあり、日本にいる間常に私のそばにいて相談に乗ってくれた。セルジオ・エチゴは日本だけでなくブラジルでも有名だ。彼はエラシコを発案しリベリーノに教えた人物でもある。日本とブラジルのサッカーを熟知するセルジオ・エチゴは私たちにとっては重要な存在だった。日本サッカー界は彼に感謝をすべきだと思う。どうだったでしょうか。やまない辛口のコメントで若い方からはしばし敬遠されがちな気もするセルジオ・エチゴ。現役選手からも疎まれているなんて声も聞きますが、我々古いサッカーファンにとっては羅針盤であり、試合後のどこかモヤモヤとした気持ちをスカッとさせてくれる貴重なジャーナリストでもありました。セルジオ・エチゴは言っています。自分からどんどんぶつかっていくといい。そうやって傷だらけになるから本気で考えられるんだ。今週はサッカーのクラシックなフェイントの一つとなったエラシコを編み出し、日本サッカーの背中をこれでもかと叱咤激励し続けるレジェンド、セルジオ・エチゴの半生を追いかけてみました。では、また。